俺はてめえを倒すぜ。のけ、ガキ。クリームちゃん、ちっ、やっぱりやられてやがったか。黒崎か。なおさ。ものすごい霊圧が黒崎くんの傷を負って渦巻いている。一体誰がこんなことを。ウルキオラだ。思い知らせてやるさ。人の獲物に手出すことがどういう報いを受けるのかをな。寝るといいな。黒崎くん、いつも。うるせえぞ。わめく暇があったらさっさと直せ。お前、クリムジョー、なんでてめえが井上と。俺は無傷のてめえと蹴りつけるためにここに来たんだ。急げよ。いずれ気づいたウルキオラがここへ戻ってくる。その前に。ウルキオラ。何をしている、クリムジョ。俺の倒した敵の傷をわざわざ直して何のつもりだ。答えないのか。まあいい。ともかくその女は、俺がアイゼン様から預けていただいたものだ。断るぜ。なんだと。どうしたよ。今日はえらく喋るじゃねえか、ウルキオラ。今のは、何？俺たちエスパーダは、アイゼンから部下の処罰のためにカハネガシオンってのを渡されてる。奴の力を考えると平次元に閉じ込めておけるのはもって数時間だがな。さあ、分かったらさっさと直せ。嫌です。直したらまた黒崎くんに怪我させるんでしょ。絶対嫌。てめえ。井上、黒崎くん直してくれ。俺の傷を、それからそいつの傷も。やめろ。てめえに情けかけられる覚えはねえ。俺だってねえよ。けど対等の条件で戦えてんだろ。それとも負けた時の言い訳にその傷だけでも取っとくか。上等だぜ。対等の殺し合いと行こうじゃねえか。ほら、そんな顔すんなって、ネル。俺なら大丈夫だからよ。いつご、いつご。井上も、そんな顔すんじゃねえよ。心配すんな。絶対勝つ。黒崎くん。いつご、死んだら。黒崎くんの言葉、私信じるよ。黒崎くんのこと。場所を移すぜ、クリムジョー。
超核炎上実験を始めるよ。そんなものかね。実験を始めるね。実験を始めるよ。こんなものかね。おゆきなさい、みなさん。王国炎上実験を始めるよ。こんなものかね。なんだその目は。てめえはいつもそうだ。どんだけ俺にやられてもどっかで俺に勝つ気でやがる。俺より強いと思ってやがる。気に食わねえんだよ。俺を舐めた目で見やがる奴は一人残らず叩き潰す。その手始めがてめえだ黒崎。俺が王だ。てめえだけが勝ちてえわけじゃねえんだ。なんだと。てめえ言ったよな、俺が手始めだって。俺もそうだ。てめえを倒す。ウルキオラを倒す。アイゼンを倒す。そしてみんなを連れ戻す。怪我してねえか、井上。うん、ありがとう。以前はよかったっす。以前は死ななくてよかったっす。ああ、ありがとな、ネル。さあ行こうぜ、みんなが待ってる。何って降りるんだよ。俺が抱えて降りた方が早いだろ。でも重いよ。なあ気にすんな、思ったほどじゃねえよ。パーク、てめえ。レディーにそんな言い方しちゃダメっす。たとえ重くてもそこは軽いと答えるべきっす。たとえ重くても。やめてネルちゃん、だんだん悲しくなってきた。だから言ったろ、俺なら大丈夫だって。イツゴが無事で本当に良かったっす。帰ったらダイエットしなきゃ。だから気にするほどじゃねって。イツゴが無事
らダイエットしな。クリムジョー、負けるかよ。俺がてめえなんかに負けるわけがねえんだ。もうやめろクリムジョー、てめえの負けだ。俺のことが気に食わねえんなら何回だって戦ってやる。だから。ふざけんな、てめえは。往生際が悪いんだよ。さっさと死ねえ。そいつは俺がもらう。もういっとら。名は何てんだ、死神。黒崎一護。黒崎か。黒崎くん。テスラ。はい。井上を放せ。面白いセリフだ。そいつは女さえ自由ならてめえに勝てると思ってるやつのセリフだぜ。教えといてやる。俺の階級だ、わかるか。こだ。てめえがボロボロになってようやく勝ったそこのカスより俺の方が上なんだよ。てめえは終わりだ、死神。実験を始めるよ。強化炎上。こんなものかね。それが全。実験を始めるよ。せろ。こんなものかね。実験を始めるよ。それが全部俺のもの。いつも。え？お前ネルか。てめえネルを知ってるのか。なんだ。なんでこいつがこんなところにいんのかと思ったら、てめえが連れてきたのかよ。まあ。こいつが何者かなんて知らねえまんま連れ回してたんだろうがな。どういう意味だよ。知らねえなら教えてやるぜ。こいつはネリエル・トゥ・オーデル・シュバンク、元エスパーダだ。元エスパーダ。嘘、そんなの。ネルがエスパーダなんて、そんなのありえないぞ。ああ、どうも記憶をなくしてやがるみてえだな。まあ派手に頭割ってやったから無理もねえか。待てよ、割ってやっただと。そうだ、こいつの頭は俺が割ってやったんだよ。まったくイラつくやつだったぜ。やめろ、ネルを離せ。うるせえんだよ。勝てねえのに向かってくるやつってのが俺は綺麗なんだよ。終わりにしようぜ、死神。その姿に戻ったか。ネル、お前本当にネルなのか。はい、イチゴのおかげでこの姿に戻ることができました。少しじっとしててください。お礼がしたいの。まさかアイスと戦うつもりなのか。大丈夫、すぐ終わるから。へっ。
今のエスパーダの実力がてめえのいた頃と同じだと思うなよ、ネリエル。この姿に戻ってすぐはきつそうだから、本当は使いたくなかったんだけど。歌え、ガミューサ。ランサドールデルデ。終わりね、ノイトラ。どこがだ。安心して、命までは取らないわ。あれ、ネル、どうして。終わりだ、ネリエル。ネル、終わりだ、諦めろ。ネリエルはてめえらの最後の光だった。そいつが消えたんだ。てめえらは全員ここで終わりなんだよ。テスラ、そいつはお前が始末しろ。はい、打ち伏せろ、ベルーガ。黙れよ。てめえの仕事は黙って見てることだ。てめえを助けに来た男が汚え肉片になる姿をな。なんだ、死にかけてんじゃねえか、イチゴ。俺はてめえを倒すぜ。井上を助けるためにウェコムンドに突入した俺たち。だがそこにはアイゼンに仕えるエスパーダたちが待ち構えていた。エスパーダとの激しい死闘の中で、俺たちは一人また一人と倒れていった。その時、ソウルソサイティからの強力な援軍として5艇13隊の隊長たちが現れた。彼らによって俺たちは助けられ、無事に井上を救い出すことができたんだ。黒崎くん、キスはどう？ありがとう、井上。もうすっかり大丈夫だ。ネル、大丈夫か？大丈夫。今は疲れて眠っているだけみたい。そうか、よかった。イチゴ、イチゴ。黒崎くん、よかった。黒崎くん、よかった。あんな楽しそうなケンちゃんを見るの、イッチーと戦った
できれば遠慮してえな、それは。楽しく戦えてよかったね、ケンちゃん。楽しく戦えて。黒崎くん。ケンパチ。てめえの仕事は終わりだ。とっとと女連れて帰れ。こっから先は俺らがやる。何言ってんだよ。ここまで来たんだ俺も。てめえはなんだ。死神代行だろうが、あの町を守んのがてめえの役目だ。違うか。その女を助け出せりゃ満足だろうが。分かったらさっさと帰れ。大体もう十分切り合い楽しんだだろうが、てめえはよ。え？女、俺の傷を治せ。はい。悪いね。本当はこういう面倒なの好きじゃねえんだけど、ちょっと借りるよ。消え。おかえり、織姫。どうした？ずいぶんと辛そうな顔をしているね。笑いなさい。太陽が陰ると皆が悲しむだろう。君は笑って少しの間、ここで待っているだけでいい。ただ、我々がカラクラ町を消してくるまで。カラクラ町を消す。そうだ。カラクラ町を消して、王権を創生する。要、天帝クーラを。爆動の77、天帝クーラ。聞こえるかい、侵入者諸君。この声はアイゼン。天帝クーラです。これより我々は現世と進行を開始する。井上織姫は第五の塔に置いておく。助けたければ奪い返しに来るがいい。彼女はもはや用済みだ。彼女の拉致はソウルソサエティに危機感を抱かせ、現世でなくソウルソサエティの守りを固めさせる手段だった。さらに彼女は死神代行たちの戦力をウェコムンドにおびき寄せる餌となり、さらにはそれに加勢した4人もの隊長をこのウェコムンドに幽閉することにも成功した。あっ、我々の通ってきた4本のガルガンタが封鎖されました。5艇13体の隊長のうち3人が離反し、4人が幽閉。ソウルソサエティの戦力は文字通り半減したと言っていい。我々はカラクラ町を消し去り、王権を創生し、ソウルソサエティを攻め落とす。君たちは全てが終わった後でゆっくりとお相手しよう。カラクラ町が消える。待てよ、イチゴ。どこ行くんだよ。今てめえが動いて何かできんのか。じゃあどうしろってんだよ。カラクラ町が危ねえんだぞ。このままここで待ってろってのか。ジジイから裏原キスケに指令が出されてな。一つ目の指令は隊長格をウェコムンドへ送ること。そして二つ目の指令はカラクラ町で全隊長格を戦闘可能にすることだ。隊長格が全力で戦えるよう天界結中とやらでカラクラ町を丸ごと偽物にすり替えてな。今頃はジジイたちが現世に展開を終えた頃だろうよ。どうやら間に合ったようじゃの。間に合った。
一体何をもってその言葉を口にしている。そこにあるのがカラクラ町でないことは分かっている。だがそれは何の妨げにもなりはしないよ。スターク、バラガン、ハリベル、来るんだ。カラクラ町がソウルソサエティにあるのなら、君たちを殲滅し、ソウルソサエティで王権を作る。それだけのことだ。それまでラスノーチェスは君に預けるよ、ウルキオラ。はい。格の違いを知るがいい。ああ、ここがウェコモンドか。行くぞ。ついてこい、山田花太郎。待ってくださいよ、朽木隊長。僕、瞬歩使えないんですってば。受ける。私を呼んだかね。お行きなさい、水無月。その目に刻め。よかろう。どこを見ている。挽回、本日あっそぎ地蔵。呪いだ。受ける。受ける。
どこを見ている？呪いよ。受け。挽回、今時期、あっそぎ地蔵。城郭炎上。挽回、今時期、あっそぎ地蔵。城郭炎上。千本桜、千本桜影吉。挽回、今時期、あっそぎ地蔵。どこを見ている？お行きなさい、みなさん。どこを見ている？先輩、城郭炎上。受け。どこを見ている？お行きなさい、皆月。テケッケッ、千本桜。挽回、本日、あっそぎ地蔵。
何者です、あなたは。私はセプティマエスパーだ、ゾマリ・ルルー。さあ名乗りなさい、侵入者よ。答えるまでもない。我らの正体は一つ、ケーラの敵だ。なるほど、私も一つ問いたい。あれと戦ったのはケーか。私ではない。だが、とどめはこれから私が刺すところだ。そうか。その羽織、体調覚とお見受けするが、私に対して名も語らぬとは、少々おごりが過ぎるようですね。おごっているのは貴様だ、エスパーだ。だが案ずるな。貴様が敗北するのは、そのおごりのためではない。ただ純粋に格の差だ。おごっている？私が？あなたは敵だが体調格だ。私はあなたを自分と同格だと捉えていますよ。アランカルが自らをこの私と同格に考える、それ自体がすでにおごりだと言っている。なるほど、どうやら傲岸不遜があなたの性分のようだ。いいでしょう。ならば、あなたのその不遜、その身の内まですりつぶして差し上げましょう。我がブルヘリアの能力は、その目で見つめた者の支配権を奪う能力。私はこの力をアモールと呼んでいます。支配可能なのは一つの目につき一箇所ですが、頭を支配すればその支配は全身に及びます。さあ始めましょうか。じきにあなたも私のアモールで満たして差し上げましょう。飲まれて消える。幻覚の炎上。行くぞ行くぞ。刃の喉も飲まれて消える。行くぞ消える。満開金色あっそり安心。ジヒオ乗れジヒオジヒオ乗れ乗れ。千本桜影よ、よかろう。我が前例のアモールで全てを支配してくれる。私の愛を受けろ。どうしました、残念です。受けよ上格炎上。海前様万歳。動くな。あなたの負けだ。刀を捨てなさい、名もなき隊長よ。支配か、そんなもの私の前では何の意味も持たぬ。貴様の全身にある目の数はたかが50。天を覆う奥の刃を支配することなどできようはずもない。しぶといな。
私を斬るというのか、私を裁くというのか、それがおごりだというのか、まだわからんか。死神がホロを悪と断じ切り捨てるのは、自らの手に正義があるとただ思い上がってるからに過ぎない。貴様らは、私がいつ死神として貴様を斬るなどと言った。私が貴様を斬るのは、ただ貴様が私の誇りに刃を向けたからだ。バザーイ、バザーイ、アイゼン様、バザーイ。よかった。目が覚めましたね。花太郎、なぜ、いつここへ。ああ、まだ治療中です。じっとしててください。白夜兄様。黙れ。花太郎の指示が聞こえなかったのか。感知するまで動くな。兄様、お怪我を。構うな。今はただ伏して完治の時を待て。この先にある真の戦いのために。